ちは、こんばんは、おはようございます。チャンネル大河内です。今回は衆議院議員選挙の振り返りをさせていただきたいなと思います。私はですね、大阪第15区の浦野靖人チームの一員として、参加させていただきました。私自身、衆議院議員選挙、この戦う側というのは初めての経験でして、その中でいろいろ気づいたことや驚いたことなど、感じたことをお話しできたらなと思っております。選挙期間12日間ございました。私はもうほとんど同じようなスケジュールで毎日過ごしておりました。朝は7時から、駅に立ってビラを配りですね。日中帯は街宣車に乗りマイクを持たせていただくこともあれば、歩き回ったり走り回ったりしてですね、維新の会よろしくお願いしますと、浦野靖人よろしくお願いしますということで、回らせていただきました。いわゆるドブ板選挙というものですね、をさせていただきました。その中で、有権者の方々から、多くの反応をいただきました。もちろんですね、投票率が今回 55.93% ということですので、約 45% ぐらいの方は選挙に関心がないと言えますから、私がよろしくお願いしますと声をかけたとて、無反応の方、目をそらされる方、ちょっとうるさいなという顔をされる方、当然多くいらっしゃいました。ただ、有権者の中で、政治に興味のある方の中では、維新に対しての熱い思いを持ってくださっている方は非常に多かったんじゃないかなと、私自身肌で感じました。というのは、維新頑張ってねと、維新大好きよ、期待してるよという言葉ですね、非常にいただきましたし、ビラを配っても非常に多くの方に手に取っていただきまして、反応がいいなというのは感じました。これもですね、選挙の期間だけ、こうやって頑張っても得られる反応ではないと思います。10年間ですね、維新の会が一つ一つ積み上げてきたこの実績というのが評価されたことで、こういった反応になってるんではないかなと私は思います。維新の会が何をやってきたかということなんですけれども、約10年以上前、大阪の財政というのは、本当もう悪化の一途をたどる、そういった状況で、もう借金も数千億あるような状態でした。もう首が回らないというような状態だったんですけれども、維新の会がやったことというのはですね、自らの身分を正していこうということ、身を切る改革をしようということで、始めました。まず議員の歳費、議員の給料ですね。これを3割カットしようということをやりました。そして議員定数ですね。これも2割ほど議員の人数を減らしました。金額としては微々たるものにはなるんですけれども、大阪という大きな都市として捉えた時に、それだけの財源で何ができるんだと言われれば、ほんの微々たる財源ではあるんですけれども、まず政治家の在り方として覚悟を示すという意味合いで、身を切る改革を始めました。そして2番目にですね、次は大阪府の職員の皆様、公務員の方々にですね、協力をお願いしました。給料のカットですね。我々も維新の会、大阪の議員たちも給料をカットしておりますので、大阪府の職員の方々にも協力いただいて、なんとか給料をカットさせていただきました。そして、次はですね、役所の構造改革ですね。役所というのは昭和の構造をずっと続けてきておりまして、これだけテクノロジーが発展しているにもかかわらず、ずっと同じやり方っていうのをやってきました。そこにメスを入れようということで AI であったり、ロボットですね、そちら側に、任せられることは任していく、人がやるべきこととやらなくていいことっていうのを徹底的に仕分けました。
そうすることにより、職員の方々に負担を押し付けるということではなく、人員を削減して、役所の構造をスリムにしていったということです。次に3つ目は、民間が得意とすることはですね、民間にお任せするということをやりました。というのは、まず、例えば地下鉄ですけれども、もともと大阪市が運営しておりまして、約6000万から7000万ほど歳出という形で支出していたわけです。赤字ということですね。ずっと出っ放しの状態だったんですけれども、これを民営化することによってですね、今まで数千万円支出していたものが、今度は民間会社が売り上げることによって、市の税収に変わったわけです。これ上下違うわけですから、財源としては非常に生まれたということです。今となっては、皆さん感じて、いらっしゃる方多いかと思いますけども、地下鉄のトイレであったりですね、ホーム、非常に綺麗な状態で、トイレもウォシュレットがついたりですね、これは民営化したからということになるかと思います。また、大阪城公園についてもこちらも民営化したわけですけれども、今となってはおしゃれなカフェができたりですね、美味しいレストランありまして、城のある公園で、日本一来園者数が多い公園となっておりまして、その分、レストランやカフェやいろいろな店舗ですね、飲食店が盛り上がっていくっていうわけですから、税収というのは高くなるわけですね。ということで、財政が徐々に改善していきました。この地下鉄民営化や身を切る改革ですね、議員の定数削減したり、民営化したりですね、役所の構造をスリムにしたりと、少しずつ財源を積み上げていってですね、この財源をどこに使うかってなった時に次4つ目ですけれども、この生み出した財源を若い世代に向けていこうということをやりました。まずですね、大阪には給食というものはもともとありませんでした。それを給食を導入しようということで、まず給食を導入しました。次に昨年からですね、この給食無償化ともなっております。そして私立高校、これの無償化ですね、一部条件はありますけれども、これの無償化もやっております。先日、吉村知事で、おりましたけれども、3人の子供を抱えたシングルマザーのお母さんがですね、吉村知事のとこに駆け寄って、知事ありがとうございますと、吉村知事のおかげで、金銭的に厳しかったけれども、私立高校無償化によって子供が行きたい高校に行けたと、ありがとうございましたと、それを言うためだけに吉村さんのとこに行きましたという声をいただいたみたいで、本当に嬉しかったと言っておりました。このようにですね、私立高校の無償化によって救われる方、非常にいらっしゃったんじゃないかなと、個人的には思っております。そして今となってはですね、大阪府立大学と一律大学の入学金と授業料ですね、これも無償化となっております。今回ですね、まとめて私が感じたことはですね、選挙時の時だけ耳障りのいいことを言うのではなく、やはり日々の積み重ねが大事なんだなと感じました。ですので、私自身、松原の市議会議員としてですね、一つ一つ丁寧に活動していきたいと思いますので、これからもよろしくお願いいたします。以上、チャンネル大河内でした。ありがとうございました。